堀井さん、この人はね、ほんま今日ありがとうございます、堀井さん。助かります、もうとても。東京ディズニーシーの新エリア、ファンタジースプリングスに招待された2人は、まずはホテルの素晴らしさを堪能し、そしてついにエリアに向かうのであった。すごい、なんか大自然やな。見て、ワニとフック船長と手下。かわいい。え、待って、これフック船長の、フック船長のやつや。えぐい。やば。こっからの景色でドクロになります。わーお、じゃあ船発見したので探検したいと思います。かわいい、かわいい。あいだ、これフック船長の手やん。やばー、こっからの見た目もいい感じです。水がめっちゃ青い、かっこいい。うわ、もう宝箱とかも隠し持ってるやん。よい、よろしく頼むぞ。ここです、ご飯屋さん。見てください、このハリボテのようなおしゃれな、えぐい、中なんか服とか干してある。かわいいのよ、落書きとかもめっちゃかわいい。大丈夫っていう感じの水が出てきそうな場所やけど、めっちゃかわいい。うわ、うまそう。いただいた、おいしそう。あー、いってきます。いい匂いすんな。ほんでなんかカレー味とレモンティー味な。はい、では私がこちらレモンティー味のやつですね。中身こんな感じです。ケーキみたいな感じでパンみたいなのが入っと、うわ、硬いんかなと思ったけど、めっちゃふわふわなんよ。押したらバナナチップスとか入っとる。一応ロストキッズたちが作ったご飯と言われているものでございます。いただきます。うまい、うまい。磯辺揚げみたいな味。チキン食べます。うまー、チキン甘酸っぱい味付けやん。カレー風味。あ、そっか、こっちはレモンティーで、あっちはカレー風味や。チキンうまっ。ではこのパンケーキですかみたいな謎のやつ食ってみます。でかい、これ腹いっぱいになると思うで。すごい、シュークリームの皮や。ほんとだ、腹胃もたれせずに食えるわ。こちらのボックス、中身は絵が描かれていて可愛いです。食べきったら見れます。なんかこの星を潰して飲んでくださいねって、下にもあのいろいろ粉が溜まってるんで潰してねって。これが妖精の粉か。もしかしたら果物がフローズンになってるのかも。2人でワケワケして飲みます。はい、あ、うまいわ。爽やかな、確かにスッキリって感じです。ではこちらルックアウト、クックアウトのブラウニー食べたいと思います。これです、かわいい。うわ、硬っ硬っ硬っ、あ、怪我する怪我する。ワンモアチャレンジです。フォークも無理なんかい。手づかみでいきます。いただきます。うー、見てください、この上のチョコレートの分厚さを。これは熱い。中はぎっしり麺のチョコレートブラウニーというか、ちょっとふわふわした感じの生地のブラウニーになります。いや、めっちゃ美味しかったな。美味しかった、やばいな。スイーツがめっちゃ美味しかった。なんかメインチキンも、確かにチキン以外はお遊びやったけど、なんか遊び心があって、あ、遊び心楽しかったです。じゃあもうライド行こうか、そろそろライド行こう。ではこちらフェアリーティンカーベルのディズニーバギー乗りまーす。レッツゴー。かわいいんですけど、えぐい。あー、見て、ティンカーベルと、あー、なにこれ、かわいい、わー、かわいい。はい、ちなみにこちら撮影の許可は下りております。なんて日だ。うー、かわいい。みんな来てくれたので、来たよ。今日はチーズがお休みで困っていたの。代わりに配達、よろしくね。はい、すべての季節に忘れずに届けてね。はい、かわいい、かわいい。これは大変や、忙しいぞ。わー、
チさんやん。ハチさんお風呂入ってるやん。かわいい。かぼちゃ。タンポポの葉。うわー、目が忙しい。見たいものが多すぎる。かわいい。クモの巣やん。それでさえかわいい。何、ちょっとかわいくないの出てきた。何こいつ。あー近い。お、ウィンターフルーズオンリー。洞窟の中に目光ってるやつおる。気になりますね。あ、ちょっとここ冷房かかってる。寒いよ。すげー。わー、絵の具や絵の具。かわいい。おい、うわーかわいい。ネズミかわいい。おー、いっぱい回転するね。はい、このライド終了です。いや、癒されたな。癒された。癒された。かわいかった。かわいかった。堀井さんが子供向けやなって言ってました。ごめんごめん。あの全人類楽しめる。全人類楽しめる。全人類楽しめる。はい、ではこちらピーターパンのエリアにはですね、もう一つアトラクションがあるというふうにお伺いしていますので、どこにあるのかなっていうところです。あんまり行き過ぎるとね、違うエリアに着いちゃうので、そうならんように行きたいところですけど。はい、次がですね、ピーターパンネバーランドアドベンチャー 3D 映像を使用したアトラクションということです。レッツゴー。危な、くら、こわ。ありがとうございます。むーちゃ寝てんな。ティンカーベルがいる。やあティンカーベル。え、フック船長がどうしたって。ジョン・マーリックが誘拐された。このアトラクションは外側じゃなくて自分らの表情を撮影して OK って言われたから、一生私らの表情を見てもらおうかな。そうやな。待って、めっちゃ似合ってんじゃん。似合ってんな。はい、では行ってきます。あの、口頭でどんな感じやったか伝えていこうかなと思ってます。頑張ります。あ、すごい。みんなさ、みんなも後についてきて。かわいい。あ、ワニやワニ。ピーターパンのアトラクションは全てクリアしてんけど、とりあえずこの周りを探索していこうかなと思う。鳥の音でか。出てきてしまった。ラプンツェルの塔や。もうピーターパンのとこはよろしい。ラプンツェルのとこ行こう。ラプンツェル、髪の毛下ろして。恥ずかしいな。おかん大好き、ラプンツェル。かわいい。何この入り口。何事、何このキャラクター。トイレかよ。